打ち上げた。西宮、まだ走るな。アウト。なんでルール知らないなら先に言いなさい。知ってるよ。打ったら走るんでしょ。犠牲フライ、なんじゃそりゃ。新しい拷問か。シンプルにバカ。東北のマー君とは私のことよ。東北のマー君はマー君だろ。マー君投手だぞ。他か。あ、ちょっと待て。釘先が切れた。乱闘だ。どう見てもピッチングマシーンだろうが。何言ってるの。スペアよ、スペアメカ丸。そっちのパンダが一昨日壊したんだから当然でしょ。ピッチングマシーン？よくわからないわ。あなた機械詳しいのね。もしかしてオタク？次から次へとよくもな。曲がりなりにも光線性がよ。ほら、やってやるよ！失礼した。やけくそだな。アウト。捕球、送球、リード、フィールディング、エトセトラ。ブラザーにふさわしいポジションと言えよう。だが俺が望むのはピッチャー虎取との一騎打ちだ。東堂、お前がピッチャーやればいいじゃん。ダメよ、メカ丸が今ピッチャーしかできないんだから。約束してくれブラザー、この打席俺がホームランを打ったら次回お前がピッチャー。と、トド、しっかりしろ。ナイスピッチ。ナイピー。ナイピー。マキさん、ナイピー。ナイスピッチ。ナイピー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 。トド、お前むちゃくちゃ嫌われてるな。まだイタドリが嫌いですか。好き嫌いの問題ではない。呪術規定に基づけばイタドリは存在すら許されん。あやつが生きているのは五条のわがまま。このために集団の規則を歪めてはならんのだ。何よりイタドリが生きていることでその他大勢が死ぬかもしれん。だが彼のおかげで救われた命も確かにある。現に今回東堂と協力し特急を退けた。学生に限った話ではありませんが、彼らはこれから多くの後悔を積み重ねる。ああすればよかった、こうして欲しかった、ああ言えばよかった、こう言って欲しかった。
イタドリについての判断が正しいかどうか正直私にも分かりません。ただ今は見守りませんか。お、何やった。犬巻先輩足速いんだよ。辻か。マイ、今盗塁やるわよ。私たちの後悔はその後でいい。入ったな。よし。やが、お前はまず五条をどうにかしろ。